今回のレッスンでは藤田プロ、はい、ショートアイアンの精度を高めるところを、はい、教えていただきたいなと思っております。はい、承知いたしました。アマチュアの方たちで、はい、そのショートアイアン、はい、まあ、短い距離なので皆さん乗せたいと思うんですが、はい、どうしても左に引っかかっちゃったりとか、はい、なるほど、ショートしたりとか、はい、まあ、乗らないことが多いと思うのですが、はい、その辺を少し詳しく教えていただきたいなと思います。はい、わかりました。まあ、今9番アイアンを、持ってるんですけども、はい、まあ、アマチュアの方はどうしても先ほど、はい、常々さん引っ掛けが多いという、はい、で引っ掛けが多いという現象としてはこういう形になるんですけど、はい、やはりショートアイアンは短いクラブなんで手先のこういう動きでも十分こう打てるっていうメリットがあるんですけど、逆に言うとロフトがあって捕まりやすいということで、少しでも手先の動きとか体が被るとボールが左に行きやすいということがあって、まあ、裏を返せばやはりボールに対してこう被っていくような動作がこう非常に多く見られるっていうのが挙げられると思うんですね。なるほど、はい、でそのために基本的にはですね、自分が思うにはこのクラブと両腕両肩が作るこの三角形、はい、こちらをですね、キープをしていただくという、そういうことによって、まあ、この高さでやると三角形キープすることによってこういう動きにクラブはなっていきます。はい、基本的にはその、スイングプレーに対してフェースがずっとまっすぐをキープするような動きですね。なるほど。でそれに対して先ほど言ったアマチュアの方が被る動きっていうのは手先でこういう動き、はい、こういう動きになるんで、どうしてもボールが左に行きやすいと、そういうことに、なると思います。なのでこの三角形をキープして、まずは、まあ、胸を大きく右左と動かすような形でフェース面をキープして打っていただくことで左に行くことがかなり減ってくるんじゃないかというのがあります。やっぱり基本的にはですね、はい、アマチュアの人はこの手首の動きが大きいと思うんですね、はい、なので返し方もこういう返し方っていうのはスイング中にほとんど必要がなくって、基本的に手首の動きっていうのはこういう動きよりもこういう動きの方が重要なんですね。 なるほど。なのでスイング中にもし手首を使うということでしたら、こういう動きをスイング中常にこう意識していただいて使う方が良くて、スイング中にこの動きをこう使うことによってボールを左右に大きく曲げてしまうという原因になるので、ここは使い方を間違えないようにしていただきたいなというふうには思います。基本的にさっき言ったフェース面をキープするような動きっていうのは、はい、キープしようとすることで、はい、このフェースをずっとまっすぐに保とうというような動きにこう変わってしまうんですね、はい、こうやって見ていただくと分かると思うんですけど、こうやってしまうとどうしても脇が開いてしまって、はい、逆に今度開いてる動作になってしまうと、はい、なのでこの腕とこの作る三角形、グリップエンドが自分を向いている状態をずっとキープしていけば、まあ、このフェース面の形になりますよね。でインパクトがスクエアになって、でフォローサイドもこのままキープしていただくと今度クラブの、バックサイドが見えるような感じになると思うんですが、これがスクエアという形になるので、る、まあ、常に自分とクラブがよく言うのは前にあるような形、はい、これを守っていただけると、はい、インパクトがスクエアに当たりやすいので、はい、スクエアに当たるということはボールがそこに飛ぶということになりますよね、はい、でキープして右に飛ぶ方っていうのはフォローサイドをキープしすぎようとしてインパクトが開いてるというふうに考えていただいていいと思います、はい、なるほど。